漫画キャラに学ぶ。一発で決めれば殺される。一発だから腹が据わるのだ。今回失敗してもまた挑戦すればよいやの精神でやってきたから心に来るものがある。そう打つこと1000点。おのずとその身に真偽が備わる。やっぱこの精神よ。よくあることだ。失敗してもこの虜の精神を見習いたい。どうせくだらないものだろうけど、一生懸命にやることはいいことです。一生懸命何かに取り組めるってのも才能だよなって大人になってつくづく思う。やればわかる。やらなければ一生わからん。何かを見たり聞いたりして分かった気になることあるけど実際に自分でやらないと真意にはたどり着けない。腹が立つことがあっても許して忘れるのです。昨日あった嫌なことを忘れずに今日も生きていると、自分がどんどん古びていくような気持ちになりませんか？すごく難しいけど許したくない気持ちに自分の心がとらわれすぎないようにしたい。私ってサバサバしてるから悪口は肥やしにするんで、言いたいことがあるならはっきりどうぞ。いろいろあれなところはあるけどメンタルの強さは見習いたい。わからないの？国は何かを与えるふりをして国民から何もかも奪い取っているのよ。何事も思考停止せずに考えていかないとダメだなと思ったセリフ。過ぎた時間は取り戻せねえが、無駄にしないことはいつでもできる。王様の仕立て屋、織部優。一度くらいの理不尽は許すんだ。それが友達だろ。今、彼を許せなかったら、一生誰も許せなくなるよ。許すのって難しいけどさ、きっと相手に自分も許されてるんだと思った。再現性のある成功の先にしか進化はないと思い知れ、この部分初めて読んだ時にまさに殴られたような衝撃が走った。それ以来意識的に考えながら仕事に取り組むようにしてる。いいものでも再現できないと意味ない。再現性って大事よね。本人の方向性はともかくエンジョイ&エキサイティングの精神はまあ悪いもんではないよな。心の中では何を思おうが自由。でも口から出すときは慎重に。正確じゃないけどこんな感じのセリフ。言葉って口から出た瞬間に自分だけのものじゃなくなると思ってる。それを受けた人にどう扱われるかわからないから慎重にしたい。若者、これごときで弱音を吐くな。災い転じて福となすだ。大失敗からノータイムでこの発言できるのはすごい。君がどれだけ頑張っても他人は変わらねえよ。全力で逃げろ。逃げることは大事。本当に大事。小堀先輩も広瀬先輩もみんな考え方が違う。きっとこの世界に頭の悪いやつなんていないんだな。みんなどっか狂っていて別方向に頭がいい。面白い。この世界に生まれてきてよかった。伊能のこの面白がれるメンタル、見習いたい。わしやフォーエバーヤング、北条早雲。今が伸び盛りよ。60とか70くらいになってもこう言える人生でありたい。君をないがしろにする人間に君を評価する資格はない。仕事で落ち込んだ時に刺さった。まずは自分自身も自分を大切にしようと思ったよ。漫然と口に物を運ぶな。何を前にし、何を食べているのかを意識しろ。それが命を食う者に課せられた責任。義務と知れ。食事中ついテレビに夢中になったりスマホいじりそうになったらこれ思い出して自制してるわ。あれは新手です。数あるデュエマ公式戦を見てきたが、あのコンボは初出。なんて自由な発想。私、パクります。デュエルマスターズの獅子田名人。どんなに上の立場の人も貪欲に求めていく姿勢って大事だなって思う。お前はデブじゃない、ふくよかなだけだ。自分の体型についてこう思えるようになりたい。それでいいのか？昔は昔、人は今しか見ないものね。今が素晴らしければ無事名誉挽回ね。マヤが高校の演劇部長から言われた言葉、記憶なので細部は違うかも。自分が挫折した時に頑張ればまた必ず人から受け入れられるっていう勇気にもなるし、過去の栄光があっても今無価値で堕落してたら見限られるとの戒めにもなる。虜なら40前の四天王たちの成功と失敗についての考えも見習いたい。ここ、失敗は自分のせい。成功は他人のおかげにして生きればいい。サニー、成功も失敗も全部自分自身の結果。虜、そもそも世の中に失敗というのが存在しない。失敗、成功の2つは両立する。ゼブラ、どうでもいい。成功失敗の概念がない。四者四様、正解を1つに絞ってないのは面白いな。嫌やったら食べなはれ。ひもじい寒いも押しにたい。不幸はこの順番できますのや。どんだけ落ち込むことがあっても飯だけは食うようにしてる。一つ、挨拶はきちんと。一つ、なるべく諦めない。一つ、よく寝て、よく食べる。一つ、悩んだら相談。一つ、なせば大抵なんとかなる。
一つ、無理せず自分の幸せであること。社会人になってより勇者部5か条の大切さが身に染みた。無理せず自分も幸せであることは心がけたい一番大事なことだ。喝采はいらん。ちゃんとやんねん。ちゃんとやんねん。見習いたいけど難しいねんな。絶望してもドローに持ち込む鋼の精神。不徳のギルドのコイン。勝てない相手にもドローに持ち込む鋼のメンタルは見習いたい。子供は自分の力で未来を変えることができる。子供に向けた言葉なんだけど大人の自分にも刺さった。あたしんちの母とかこっち向いてみーこのみーことか。自分のドジで失敗してもくよくよせずにすぐ立ち直ってるの見るとこういう感じに生きられたら良いなって本気で思う。あったかい布団でぐっすり寝る。こんな楽しいことが他にあるか。のび太のこれ。ファンなら落ち目の時こそ応援しなきゃの精神も好き。こびたなくてもてめえらしく生きてくことの方がよっぽど上等だ。銀さんの生き方についてのセリフはいろいろとためになる。全部拾いたい。全部を諦めたくなかっただけです。入間くんの壁にぶつかった時ほど全部拾おうとする精神。節度、私の非常に好きな言葉だ。素敵なものとそうでないものを分ける境界線と言ってもいい。心に刻んでる言葉。俺以外の誰かにできたとしても俺がやらずに逃げていい理由にはならねえんだよ。こういう泥臭いセリフもいいんだブリーチは。イチゴのあり方を象徴するようなセリフだよな。アニメ CM とかでも繰り返し聞いたから印象的だわ。ならば私はお前たちの幸せを祈るを呪いを愛する者たちよ。戦国陽子で芍薬に石を投げてたばあさんへの一言。レスバとかで誰かを言いまかしてやりたいとか思った時に思い出す。みーちゃんはこういう宝物を集めるために生きてるんだ。思い出を集めるために生きてるんだ。いろいろと言われているキャラ出した人と違うことで周りに実害を及ぼしているものの、どんな時でも全力で懸命に生きているからこそ言えるセリフなんだろうなと思った。生育環境を思うとこの答えを最初から持ってくるのはマジですごい。食事は暇な時にすることじゃない。睡眠をとって食事をしたら、生き物ってのはようやくやりたいことができるようになるんだ。生活する上でマジで心に刻んでる。例えば何かを始めるとする。スポーツでもいいし絵でもいいが、努力するほど見返りはあり日々上達する。それは楽しい。ところがあるとこに来ると動きが立ち止まり進まなくなる。いわゆる8割、とりあえずそれなりの形になったレベルだ。そこから上、8から10までは信じられないくらい進まない。本当にちょっとずつ少しずつ。だ。楽しめるといいよな。その少しずつの進みを、ワンダンミッドナイトは考えさせられるシーンが多い。座右の銘となるセリフ、たくさんまとめてみました。皆さんが座右の銘にしているセリフもぜひコメントで教えてください。このセリフが出てないなんて、というのは過去の動画にあるかも。単行本のおまけ要素が好きだ。いろいろなおまけを集めた動画も面白いのでぜひご覧ください。次はどんな漫画のネタをまとめようかな。またよろしくお願いします。